く幸せだ気がするよ君は。ヒロー、出てもらってる。おい。栃木県、群馬県、埼玉県秩父、雨や雷雨となりそうです。その他は日差しもあれば、ところにより雨、雷雨、こんな予報です。3時間ごとのじゃあいらないかな。これもしかしてミーコのパンチ練習あ、これで強くなったのか、白は。